この絵本はですね、未完の状態、未完成の状態なんです。買った方が、読者がですね、この中にある動物のアウトラインを、切り抜いて、カッターで切り抜いて穴を開けてもらいたいわけですね。そうすると次のページの絵が、その切り抜いた形の中から、のぞいてる、そういう感じの、本が、本を計画しまして作ったのがこれなんですけども、まずちょっと一度これを見ていただきます。こういうふうになってましてね、ここにこう穴が、切り抜いた後ですよね。ライオンが飛びかかってる、こちらのライオンが飛びかかってる、これをこう切り抜く、こちらもこう切り抜いて、こうすると穴ぼこだらけの絵本になるんです。そうするとこの、穴を通して次のページ、さらに次のページっていう、一箇所にこう穴の部分がこう重なると、なんかすごい不思議な感じのこう抽象画ができるわけですよね。だから、とにかくこういう本なんです。これ宣伝してるわけです。これ未完の本ですから、まず家へ持って帰って、家でこう切り抜いてもらいたいんですよね。そうするとここに思わぬこう抽象的な色とか形が浮かびますよね。これが狙いなんです。だから切り抜いてもらわないで、このまま保存してもらってもいいんですけれども、それじゃあこの絵本はいつまでたっても完成しないということで、こういう動物がたくさん中にいるわけです。これ全部切り抜かれた動物 で、ここに動物のお家っていうのがありまして、ここに切り抜いた動物がバラバラになるなんか切ったらここ全部入れるわけです。もしここに元の絵をはめたいと思えば、この中から持ってきてここからはめてみてもらってもいいわけですけれども、なんか大道芸人やってるんですけど